これはまず考え方として、まあ、ボーダーを超えられる状況であれば、まあ、この辺の戦略はやっぱり本人の希望によりますね。浪人覚悟なのか、それとも受かりそうにないって感じだったら志望校下げるのか。武田塾チャンネル。やっぱ本当にやっぱ直前期じゃないですか。直前期ですね。センター試験も間近で、はいね、一般入試だってもうね、はい、早いとこだったら1ヶ月切っちゃってますよ。もう本当ですね。もう、うん、本当にクリスマスに戻りたい。大して戻ってないね。大して戻ってないそうですね。直前期のおかげですね、うん、僕が伸びたのは。だからね、まだまだ諦めずに、はい、まあ、その中でね、もし困ったことあれば相談してもらえればということで、そんな受験生の悩みに答えるこの番組は受験相談 SOS。はい、それでは今回の質問ですが、国立志望の現役生です、足切りボーダーギリギリの場合、またボーダーに足りない場合は志望校に標高すべきでしょうか。それとも問題が似ている他大学を受け、入試の雰囲気経験するべきでしょうか。今年合格なら浪人を考えていますと。うん、なるほどね。これはまず考え方として、まあ、ボーダーを超えられる状況であれば、まあ、浪人覚悟であれば受けた方がいいと思います、その志望校の大学をね。ただそのボーダーも下回るようだと受けられないわけじゃないですか。だから単純に受けられないなら他大学やっぱ受けた方がいいんじゃないかなって思うかなってところですね。なので一番優先されるのは志望校をやっぱり受けることですね。浪人覚悟なのであればというのは、やっぱり本番そのものの入試を体験したっていう経験はすごく大きいことだと思うから、受けられるなら絶対受けた方がいいと思います。だけどそれが受けられなかった場合、第二候補としては他大学でいいからやっぱ本番の入試を経験する。でできればそこの傾向に近いところで、まあ極力合格できるようなところの方ができればいいかなっていうふうには思います。っていうのは、その他大学受けた場合にどういう情報が欲しいかって言ったら、自分のなんていうか到達点っていうのがある程度見たいっていうのはやっぱりあるんですよね。だからまあ志望校を受けられるのであれば、志望校の実際の問題を見て自分がどの程度の実力だったっていうのが分かるからまあいいんですけど、他大学だった場合、それがやっぱりどうしても本命の学校を受けたよりもその目安っていうのは多少ぼやけてしまうというか、分かりづらくなってしまう側面があるので、だったらやっぱ合格っていう結果が出せるところの方がまあいいんじゃないかなっていうのは思うっていうところですかね。でまあこれがね、もう不合格だったら困るんで、やっぱどこでも行きたいですみたいな、だったらもうボーダーとかだったらもう明らかに受かりやすいところに行った方がいいかっていうのはあるんですけど、まあ、この辺の戦略はやっぱり本人の希望によりますね。浪人覚悟なのか、それとも受かりそうにないって感じだったら志望校下げるのかっていうところで、まあ、どっちがいいかっていうのを判断してもらえればいいかなっていうふうに思います。あと注意するべき点は、だからといって無対策で志望校というか受ける学校を変えた場合にその試験に臨まないことですね。要はその傾向が多少変わったとしても、その、ね、受けようと思った学校にちゃんと対策して結果を出すということ自体はやっぱりすごく大事なことなので、万が一そのボーダー足りなくなった、だから志望校じゃないところを受けようってなった場合でも、それだったらちゃんとその大学の過去問を解いて、そこでちゃんと全力で対策をして、その戦うっていう練習はちゃんとしておいた方がいいと。その経験自体が浪人した場合のやっぱり財産になるので、そこはですね、適当に終わらせないようにっていう点だけ心がけてもらえればと思います。まあ、何よりもね、センターでまずちゃんと結果出して、しっかり志望校を受けられるのが一番だと思いますので、それをまずは頑張ってみてください。今回は以上です。武田塾では全国の校舎で受験相談受け付けております。お申し込みこちらから最寄りの校舎探してみてください。そしてですね、私中森が宿題のペース管理をして生放送でその結果を読み上げるスタジオコース、毎週火曜日やっております。詳細こちらからよかったら見てみてください。そして、武田塾チャンネルですね、チャンネル登録募集しております。よかったら登録をお願いします。